すべて指定となっています。特急券の指定番号の席にお座りください。発車までしばらくお待ちください。まもなく大和西大寺に到着します。天理橿原神宮前、大阪難波、尼崎、三宮方面はお乗り換えです。近鉄特急をご利用いただきありがとうございました。